上空からお伝えします。こちら、川が決壊しました西区、名古屋市西区西宮島城の境付近です。決壊した現場からは、茶色く濁った水が、付近の住宅街に次々に流れ込んでいるのが上空から見て分かります。この辺り住宅街なんですが、車がところどころに浮かんでいるように見えます。使っている部分、ひどいところでは、車の屋根の部分まで水に浸かっている状態です。愛知県内はこちらをはじめ、大小6カ所の川で、川が決壊しています。